冬がやってきてしまった。長い冬が。どんどんなくなっていく薪。今年はたくさん切っておいてよかった。冬は引きこもりの季節。風が強くて外にも出れません。となるとやっぱり中でできることを探す。イコール料理。ってことになる。冬は寒いので、やはり体は温かいものを欲する。温かいものってなんだろう。やっぱりスープかな。ポタージュ。ポタージュとはスープ。スープとはポタージュ。そう、冬はポタージュの季節。日本でいうとこのポタージュってのは、具が全部ミキサーにかけられてサラサラのやつだよね。僕のイメージもそんな感じ。原田はポタージュが大好きです。噛む必要がないからな。噛むのめんどくさい時あるもんね。ポタージュしか受け付けない時もあるもんね。朝起きてポタージュになってる時もあるもんね。ない。ポタージュ、ポタージュ、ポタージュ。なんか響きがいいよな。だいたい僕の好き嫌いってのはね、響きで決まるんだよ。響き良ければ全てよしって言うじゃん。それと同じ。僕のポタージュの基本、玉ねぎ。玉ねぎさえあれば大体美味しくなる。玉ねぎがなくても大体美味しくなる。じゃあ玉ねぎいらないじゃんってなる。ならない。ポタージュが好きな理由その2。その1は響きね。もちろん。その2。最終的にミキサーにかけるから野菜の切り方とか適当でも大丈夫ってとこ。ズボラにはもってこいだよ。ちなみにズボラって言葉もなんか良くない？響きが。ズボラ女子、ズボラ男子。まあ本来はね、だらしないとかなんかネガティブな表現の言葉だけどね、ズボラっていう言葉使うだけでなんかちょっとマイルドになる感じがしたりしなかったり。言葉ってのは面白いっすね。料理のお話に少し戻りましょうか。バター、玉ねぎ、そして塩。じっくりと炒める。じっくりと炒めている間に他のお野菜の相手をする。じゃがいもちゃん、これ裏技です。入れなくてもいいんだよ、こいつこそ。じゃあなんで入れんのって話ですけど、まあそれは裏技なんでね、もうそう思ってもらうしかないよね。裏技だから説明はいらない。裏技です。切った芋はボウルかなんかに移してね、一回水でシャシャシャーっとやって浸しとくといいかもな。色変わっちゃうからな、芋って。まあ芋っていうか全部の野菜そうか、酸化しちゃうんだよ。酸化ってなんか怖くない？言葉。科学じゃない？サイエンスじゃない？別のことをしつつも玉ねぎちゃんの様子を見ることを忘れてはいけない。ポタージュ作りで一番大事なパートはこの玉ねぎ炒めである。次はマッシュルームである。マッシュルームちゃんはなぜか水を嫌うらしいのである。だから泥などの掃除には布巾を使うのである。もうこの喋り方やめるである。今日はマッシュルームのポタージュを作るので、この子がメイン。今日のキングはマッシュルーム。いや、クイーンでもいいが。いや、そもそもマッシュルームにオスメスがないので、キングでもクイーンでもない。なんだ？ボスかな？うん、ボス。今日のボス、マッシュルーム。ボス、掃除終わりました。そして炒めている子分の玉ねぎちゃんも忘れずに。焦がしてはいけない。同時進行してると意外と忘れちゃうからね。ボスの世話しつつ子分の面倒も見ないと。それがポタージュ。そしてこのポタージュはさっき言ってたズボラちゃんにはもってこいの料理。なぜかって僕がそのズボラちゃんだから。ズボラちゃんが言うんだから間違いない。ボスマッシュルーム切り終えました。そうこうしているうちに玉ねぎちゃんはどんどんいい感じになっていく。食べてみて甘かったらもうそれでいいと思うけどね。玉ねぎがレディーなので他の具材を入れていく。マッシュルームとかね、一回炒めてもいいけどね、僕はやりません。
そもそも鍋のキャパが小さすぎて炒めらんないよな、これじゃ。ちょっとこんもりしすぎてる気もするけど、まあ大丈夫だと思う。縮むから。そしてひたひたになるくらいの水を注ぐ。ここで水を入れすぎてしまうと後から調整するのは難しいので入れすぎ注意でござる。いつも水の量は適当です。測ってやることはほぼない。ポタージュはね。さっきまでパンパンだったマッシュルームたちが縮んだ。映像じゃ伝わらないけど、もういい香りがしてる。芋が簡単に潰れるぐらいになったらもうレディ。火を止める。軽く粗熱を取ったらポタージュ作りのメインイベント。このグラインダーとても便利。重宝してるよ。そしてショータイムの時間だ。グラインドしていく。グラインドって表現で合ってんのかこれ。攪拌っていうのかな、わかんない。サラサラにする、ドロドロにするか、まあ何でもいいか。だいぶいい感じだ。ちょうどいい水の量だったね。これ水が少ないとうまく砕けないし、水が多いともうこの時点でシャバシャバになっちゃうからね。これがちょうどいい塩梅ってやつだ。なんかポタージュ感出てきたよな。このくらいで勘弁してやろうか。これでポタージュの素完成。一旦冷ましてから使うとなおよし、冷凍してもよし。今日は冷まさずにそのまま使います。ミルクで濃さを調整。生クリームなんか入れたらもっと濃厚になる。でもないので今日はミルクのみ。理想のポタージュの硬さにしていく。ヴィーガンの人はソイミルクとかでやってもいいかもね。まあ僕は今日最初にバターを使ってしまったのでそのオプションはありません。そして塩入れて味を調整。味見。完璧だ。これで今日のマッシュルームのポタージュが完成。そして昼ご飯の時間だ。このまま盛り付けでもいいんだけど、ポタージュだけじゃちょっと物足りないかな。なのでパンを添える。これね、サワードーブレッド。天然酵母ってやつです。最近ね、ハマってるんだよ。普通のパン焼かなくなっちゃった。トースターで焼いてちょっとカリッとさせる。パンがレディーだ。お腹も減ってきた。盛り付けよう。もう冬はね、ポタージュとパンがあったらもうそれだけでいいかも。他何もいらないってくらいポタージュ好き。あとコーヒーか。コーヒー、スープ、パン。完璧。元気ないパセリちゃん、こういう時に使わないと。気持ちね、雰囲気を醸し出すために雰囲気大事にしてるから。栄養がどうとかはもうどうでもいいんで。オリーブオイル、そして刻んだパセリ、あとなんとなくナッツも入れる。もちろんペッパーも入れる。はい、今日のランチ完成。ちょっと皿のチョイスを間違えたようだ。せっかく整えた雰囲気が台無しだ。こういうこともあるよね。皿を気にせずこうやって見たらとても美味しそうなポタージュ。でもやっぱ黒はなかったな。とりあえず昼飯にしよう。お腹が空いたな、なんか食べよう。動き出すのはそれからにしよう。気分に合った食材とお気に入りの食器も手に取って今日の